島に旅行。ちょっと待って。台風やばいよ。まだ準備しないで。対馬の台風シーズン。対馬の台風の時期は7、8、9月。でも今からいつ来るかなんてわからないですよね。笑い。台風を避けて上陸する猛者もいます。対馬への全ての交通がさらに欠航しやすくなりますので、その場合の対策も考えておく必要があります。でも7月、8月、9月はアクティビティを楽しむベストシーズン。悩ましいですがおすすめの方法は、好天で交通が欠航した時にキャンセル変更可能な対馬ツアーを選ぶようにしましょう。乗り継ぎで同じ航空会社を予約しておけば対応しやすいです。